よし。
れはやばい、焦げてるかもしれないな。うまそう。完璧すぎる。ちょうどよかったな。わあ、いい匂い。やばいね。あ、うまい。これはうまい。うん。おこげいいな。あ、これ油塗ればよかったな。うん。あ、餅うまっ。じゃあいい仕事してくれたよ。ほい。よいしょ。ちょうどよかった。完璧。おこげ。うん。
火が強すぎる気がする。ちょっと刺してみるか。なんかダメそうだな。最悪、ダメだ。全然ダメだ。ミックスナッツが燃えた。これはダメだ。大失敗です。いやー、ちょっと甘かったな、考えが。めっちゃ燃えてる。最悪だね。これは最悪。そうですか。いやー、参った。そうか。そんな時もあるさ。これをやりながらミックスナッツスモークして食べようと思ったんですけど、まっか。